ボイストレーナーのつるさんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回の動画はですね、MII の飯田雫さんにですね、スポットを当てて、日プの初期から最新曲 MII のクリックの雫さんパート、ここをですね、抜粋して一つの動画にしましたので、それを見ながら細かすぎる歌声解説していきたいと思います。つるさんのラポネボーカルルーム。さあ、MII の飯田雫さんなんですけど、いや、ものすごく可愛いですよね。で、歌声もね、素晴らしくて、すごく癒されるマイナスイオン要素がたっぷりの魅力的な歌声なんじゃないかなというふうに思います。ただ、オーディションの時はですね、もともとクラシックだったり、宝塚を目指していた雫さんの声がね、すごくコンプレックスを感じていたり、ものすごく悩んでいてですね、それを克服して今の歌声を作り出したっていうね、こういうとこもね、しっかりと解説していきたいと思いますので、皆さん最後までよろしくお願いします。つるさんのラポネボーカルルーム、こちらのチャンネルは私、つるさんが大好きな MII、JO1、INI、ラポネ所属アーティストの魅力をボイストレーナー目線で伝えるリアクション動画と歌声解説動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは早速 MII 飯田雫さん、細かすぎる歌声解説していきたいと思います。さあ、第3のシトラス。この段階の雫さんの歌声はですね、胸腔共鳴の響きが非常に強くて、地声感がですね、前面に出ているかなというふうに思います。やっぱりね、宝塚を目指していたというだけあって、体を使った声の出し方がですね、とても上手ですね。もう一回聞いてみましょう。すごくこうたくましい感じの声ですよね。これはね、しっかりと肺の中の空間、胸腔がね、使えてる証拠なんですね。じゃあ次いきますよ。一回止めますね。ザ・ソーモーのところがですね、すごくこう子音が強調されていて、ザとソーの間にですね、ちっちゃいツが入っていて、休符が表現されていますよね。この休符が表現されているからこそ、ザ・ソウのソの音、ここの部分がアクセントになっています。そして全体的に口の奥、喉ですね、喉を広げることによって、声の厚さ、ここがね、増幅されてるかなというふうに思います。もう一回聞いてみましょう。ここね。歌をですね、音楽的というか楽器的な観点で捉えているような素晴らしい歌だと思います。じゃあ次いきますよ。こちらもですね、先ほど言ったように楽器的な観点でですね、リズムのアクセント、発音、この辺を捉えているので、ラップのですね、ノリがすごい出ていますよね。めちゃくちゃかっこいい。もう一回聞いてみましょう。タカタターン、タカタターン、タカタタカタタカタターンみたいなね、すっごいこうリズムが強調されてて、めちゃくちゃかっこいいポイントでしたね。じゃあもうね、次の曲がですね、ここに表示されているんですけど、次はスピードのボディ&ソウル。これね、海老原つづみさんがね、雫さんのモノマネしてましたよね。じゃあ聞いていこうと思います。ここね。今のところね、日プでもボイストレーナーの方が言っていたと思うんですけど、クラシックの発声法ですよね。しっかりと体全体を使って出している声なんですよ。ものすごく素晴らしいものですね。もう一回聞いてみましょう。このね、一番高いところの音がですね、頭部共鳴といって声の響きを頭に持っていくんですね。そうすることによってものすごく美しい声質を作ることができます。いやー、素晴らしい発声法ですね。次いきますよ。やっぱりね、休符の付け方とかがですね、めちゃくちゃうまいですよね。痛いこととかとか、全体的にね、ちっちゃいつ、休符入ってますもんね。素晴らしいですね。もう一回聞いてみましょう。
怖がらないでのところもしっかりとリラックスしていてですね、体が喉の奥も広がっているので、声の響きがですね、ものすごいんですね。そして笑顔が素敵ですね。じゃあ次いきますよ。もっと奥まで行こうよってね、こう体全体でリズムを取ってるかのようなニュアンスが出ていましたよね。もう一回聞いてみましょう。かっこいいね。素晴らしいリズム感ですね。じゃあ次行きますよ。ここはクラシック的な雰囲気が目立っているんですけど、実はものすごいことをやっていてですね、裏声と地声の切り替えがめちゃくちゃいっぱい出てるんですよね。で、裏声と地声の切り替えってすごく難しいじゃないですか。それをね、さらっとやってるしずくさん素晴らしいですね。もう一回聞いてみましょう。ステップの、このね、もうここでもう実は、ステが裏声で、プのが地声なんですよ。もうこのぐらいの頻度でですね、ずーっと裏声地声の切り替えを行ってるんですよね。で、これを上手にするためのコツとしてはですね、裏声も地声も同じ方向に向かって声を出してあげる。ここが非常に重要になっていて、多くの人はですね、意識しないと、裏声は上方向、地声は前方向みたいな感じで、このね、声を出す方向に角度の違いっていうものが生まれちゃうんですけど、ここを統一してあげることによってですね、地声と裏声の切り替えがスムーズにいくんですけど、しずくさんはですね、全くブレない、すごく安定感ありますよね。じゃあ次いきますよ。ここも一緒ですよね。高いところは裏声。低いところは地声。でも裏声がね、めちゃくちゃ綺麗なので、裏声感があまりしないですよね。ということはですよ、ここはね、裏声というよりも、地声が少し混ざったミックスボイスなんじゃないかなと僕は思います。もう一回聞いてみましょう。最後のめての部分が地声ですね。で、その前はですね、全部ミックスボイスになってると思います。次いきますよ。後半は3人で歌ってんのかな。ボーディアンソーのところは3人ですかね。その前のしずくさんが1人で歌ってるところはですね、先ほど説明したのと同じで、最後の2言だけ地声、その手前はミックスボイスっていう風な歌い方になっていたと思います。いや、めちゃくちゃ切り替えが綺麗ですよね。地声とね、ミックスボイスの。よく聞かないとどこで切り替わったのかわからないぐらいね、滑らかな切り替えなので、聞いてる側としてもね、こう何のストレスもなくね、いい気持ちで聞けますよね、この声。素晴らしいです。じゃあ次いきますよ。GO! ね、しずくさんの GO じゃなかったですけど、ウォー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 イエー、ここの歌い方ですね。ウォーウォーウォー、大げさにやるとね、こういう風に全部しゃくっていたかなと思います。こうね、しゃくることによって歌自体にね、疾走感、スピード感、この辺がね、プラスされてきますんで、かっこよく聞こえますよね。いいですね。もう一回聞いてみましょう。ウォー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 イエー。最後だけね、しゃくるスピードがゆっくりになったかなっていうふうに思います。じゃあ次いきますよ。すごくね、明るくてね、可愛らしい声ですよね、今のところはね。表情で声質作ってたのかな？多めにですね、鼻の中に声を入れることによって声質の柔らかさを表現していたかなと思います。なので、ここのポイントは表情で声の明るさ、声の柔らかさを鼻、鼻腔ですね。こちらでね、作って、その2つをミックスさせたような歌声だったんじゃないかなと思います。もう一回聞いてみましょう。めちゃくちゃね、可愛らしい声ですよね。じゃあ次いきますよ。このイエーイイエーの場所はですね、表でリズムを取って歌ってんのかな？イエーイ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 、こんな感じのニュアンスが出てましたよね。確認してみましょう。やっぱりね、表でリズムを取って
歌っていたようなポイントだったかなというふうに思います。裏とは対照的にですね、表のリズムっていうのもあって、イェーイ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 、これが裏ですね。イェーイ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 、これが表。なのでね、リズムの取り方でだいぶね、歌声の質感も変わってくるんで、その辺を使い分けて、しずくさんは歌ってんのかな。その前に歌ってたところは裏でね、リズムを取ってるようなニュアンスがあったので、なのでね、そういう部分もコントロールして表現してるんじゃないかなというふうに僕は思います。次いきますよ。ここのパートも先ほどと一緒ですよね。前半部分はミックスボイス、裏声中心のね、ミックスボイスで、最後周辺の言葉は地声に切り替えているようなポイント。もう一回聞いてみましょう。これね、今ふと思ったんですけど、前半でも同じフレーズ、同じメロディー、歌詞は違いますけどね、歌っていたじゃないですか。で、今回もここの部分が来て、同じ歌い方をしている。この再現性っていうのが素晴らしいですね。相当ね、自分の歌を鍛えてってやらないとですね、全く同じように歌うっていうのはすごく難しいことなんですよね。言葉が変われば声の質感も変わってしまうし、リズムの質感も変わってしまうんですけど、しずくさんはですね、前半で歌ったのと全く同じような質感をですね、ここでも表現しているんですね。この再現性が素晴らしいですね。もう一回聞いてみましょう。すごいですね。なのでね、相当やっぱり歌い込んでるんじゃないかなと思います。次いきますね。ここもね、同じメロディーでしたけど、全く同じ質感を表現してますよね。いやー、これは化け物級の再現性ですね。素晴らしいです。ちょっと今2つに分けて説明したんですけど、せっかくなんでね、通して聞いてみましょう。ね、こう2つつなげてみるとすごくよくわかりますよね。同じ質感をですね、繰り返し表現できる。何回も言いますけど、再現性の天才じゃないかなというふうにね、僕は思います。次いきますよ。ここね、一番目立ってたのはしずくさんのポイントかなと思って、今回ね、抽出したんですけど、全体的に裏声中心のミックスボイスを使っていたかなというふうに思います。で、裏声中心だから、楽に声がね、出せるっていうのもあるんですけど、ただね、裏声ってやっぱり声の安定性っていった部分は地声に比べては下がってしまうので、ここまでね、スッと聞けてしまう歌声を出せるしずくさん、素晴らしいですね。もう一回聞いてみましょう。この声はですね、しっかりと喉を広げて、胸腔の響きを支えにしてですね、この辺ですね、おでこのあたりから声が空に向かって突き抜けていくようなイメージで声を出していると思うんですね。で、僕よく歌声解説動画では声を出す方向によって声質が変わるっていう風な説明をしているんですけど、裏声っていうのは基本後ろに引いたようなですね、声のニュアンスになってしまうんですよね。で、声っていうのは後ろに引くと柔らかい声質、前方向に持っていくと強い声質になるんです。で、しずくさんが今出した裏声は裏声のふわっとした質感よりも強めな声質だったと思うんですよね。なので声の方向としては前方向かな。ただ強すぎる声ではないので、自分の顔をですね、分度器にした時で、こう出すと強い声で、徐々に後ろに向かっていくと柔らかい声に変わるっていうので、だいたいこのぐらいの角度、60度ぐらいですかね、そのぐらいの方向に向かって声を出してるんじゃないかなというふうに僕は思います。じゃあ次、これですね。伝説的な脱クラシック宣言をした後のしずくさんの歌声と、髪色がですね、金色になってて、ものすごく可愛らしくなっているのでね、そこも注目して見ていきたいと思います。いきますよ。さっきのね、ボディー&ソウルを聞いた後だと、ものすごいね、変化が感じられますよね。で、決定的に何が変わったかというと、喉の広げ方ですね。
クラシックとかオペラっていうのは喉をですね、限界までとは言わないんですけど、喉を広げて声を出すことが基本になってきます。そしてそれに比べてポピュラーミュージック、言いにくいですね、と言われるジャンル、J-POP だったり K-POP もそうですね、ロックとかオリコンとかでですね、ランクインしてくるような楽曲っていうのは、全部まとめてポピュラーミュージックと言われるジャンルなんですけど、そのジャンルの声の出し方っていうのは基本ですね、喉の広げ方はですね、僕の中のイメージだと喋ってる時ぐらいの喉の状態をベースにするかなというふうに思います。なので、しずくさんはですね、この安室奈美恵さんのヒーローの審査のあたりから喉の広げ方をですね、変えたんじゃないかなというふうに思います。もう一回聞いてみましょう。そうですね。喉がこう広がってる感じっていうのが薄くなっていて、で、その分鼻に入れてる声の量がめちゃくちゃ増えてますね。いや、これ相当練習したんじゃないかな、この歌い方。やっぱり歌っていうのは普段から練習しているものを癖にして、その癖を表現するものだというふうに僕は思っていて、なので、どれだけ自分の中で、いろんないい要素を癖にできるかっていうところが重要なんですけど、っていうことは、自分に染みついてる歌い方っていうのは、癖になってるんで、なかなか変えられないんですよ。なのに、しずくさんはですね、短期間でこの歌声をですね、表現した。ここは、本当に素晴らしいポイントじゃないかなというふうに僕は思います。相当悩んだと思うし、相当試行錯誤したと思うし、相当練習したと思うし、もう想像するだけでですね、もう努力量が半端ないなというふうに感じました。次いきますよ。見合いですね。つづみさんとしずくさんのこのハーモニー。いや、素晴らしいですね。フレッシュなつづみさんと美しいしずくさん。このツーショットたまらないですね。ちょっとごめんなさいね。歌声解説とは違う話になってしまいましたけど。もう可愛すぎてちょっとね、分析できなかったんで、もう一回聞きます。で、喉の使い方がですね、喋り声がベースになっているので、声質的にはですね、普段の会話に近いような質感になってますよね。なので、すごく、癒されるというか、感情が伝わってくるというか、とても感動しています、僕は今。もう一回聞いてみましょう。素晴らしいですね。じゃあ次行きますよ。なるほどね。ここは少しだけまだクラシックの声の使い方の名残が残ってるかなっていうポイントだというふうに思ったんですけど、ただ声を出す方向、先ほど説明しましたよね。前に向かって出せば強くなるし、後ろ方向に持っていくと柔らかい声質になる。で、先ほどまでのシトラスとボディ&ソロの時はですね、しずくさんは声の方向をこういった、どちらかというと上方向みたいなニュアンスだったと思うんですけど、今回はですね、前方向に持ってきていますよね。この前方向に持ってくることによって強い地声、こちらにつながってるんです。で、クラシックの雰囲気がちょっとだけ足されていた理由っていうのは、喉の広げ方がですね、日常会話の喉の状態からちょっとだけ広がってたんですよ。ただ、前方向に声を持っていったっていうことと、喉をちょっとだけ広げたっていうことで、声のパワーがものすごく増幅されてますよね。これは僕はクラシックではなく、ゴスペルとかそういう風な感情をですね、声に乗せて、ぶつけるようなジャンル、そういったジャンルの声の使い方だったんじゃないかなというふうに思います。もう一回聞いてみましょう。もう声の伸びが素晴らしいですよね。そして声質がすごく明るい。いや、本当にですね、感動しますね、これは。次いきますよ。ここはハモリがしずくさんかな。で、声に息の音、これが混ざっているので、絶妙な声のですね、距離感が生まれてるんですよね。メインボーカルが前にいて、ハモリのしずくさんが一歩引いて後ろにいる。こんな感じの距離感を作ることによって、めちゃくちゃ綺麗にハモるんですよ。もう一回聞いてみましょう。
ね、すごく綺麗なハーモニーですよね。で、コーラスって、このメインとハモリの距離感を作るっていうのがすごく重要なんですけど、すごく難しいんですよね。今みたいにメインメロディーよりも高い音でハモった場合っていうのは絶対に高い音の方が目立ってしまうので、メインボーカルよりもね、後ろのこの距離感を作るっていう風になった時、普通の歌を歌う時の声質はやっぱ変えていかなきゃいけないんですよね。今しずくさんがやったようなウィスパーボイスで声の強さを優しくしてあげるとか、あと声をわざとモコモコしたような声質にして距離感を作ってあげるとかね、非常に難しいんです。ただやっぱり宝塚を目指していたっていうこともあって、そういった歌の知識だったり技術っていうのがものすごいんじゃないかなというふうに僕は思っていて、メインボーカルで歌を歌う以外の技術っていうのもものすごい素晴らしいものを持ってるんじゃないかなというふうに思いました。じゃあ次いきますよ。ここもしずくさんのハモリかな。つづみさんがメインメロディーを歌っていてね。ここが一番僕はですね、素晴らしい距離感が作れていたんじゃないかなというふうに思います。もう一回聞いてみましょう。最後ね、くれたよねのところとかね、もう本当にもう一つの音じゃないかっていうぐらいバッチリ合っていて、一番いいハーモニーが出ていたんじゃないかなというふうに思います。じゃあ次いきますよ。うわー、いやー、ここ鳥肌が立ちますね。やっぱりしずくさんのね、この感情を 100% ぶつけるような歌声。これがね、やっぱり感動しますよね。で、そこに対して、つづみさんの地声での上ハモリ。この組み合わせがですね、もう本当に鳥肌ものですよね。もう一回聞いてみましょう。あははは。おいー。いや、これはね、もう本当に今鳥肌やばいです。鳥肌がすごいんですけど、もうサビ前のね、ブレイクから、しずくさんの一言目の音の入りがですね、めちゃくちゃかっこいいんですよ。力強くて感情 100% 乗せてますみたいな音がね、歌い始めの一発目の音が出てるので、もうその時点でもう感動しちゃって、で、その後のね、パワフルなハーモニー、もう本当に素晴らしいポイントだなというふうに思います。じゃあ次いきますよ。日プオリジナル、It's Z。あー、かわいい。あら。あらららららら、かわいいですね。今のね、目線を、ちょっと歌とは関係ないけどね、目線をですね、右斜め上にずらした時のしずくさんのですね、表情がめちゃくちゃ可愛かったですね。さあ、じゃあ、本題に入りますけど、で、ここのポイントはですね、全体的に音域が低いですよね。で、低いにもかかわらず、しずくさんの歌ってる歌詞がはっきりと聞こえてきたじゃないですか。どういう風な声の出し方をしているかというと、低い音こそ鼻に声を入れます。こうすることによって声がですね、もこもこしないんですね。こもらないというか。で、その鼻の入れ方でですね、低い音を出したら高い音も同じような割合で鼻に声を入れます。そうすることによって低い音も高い音もある程度声質をですね、均一化できるんですね。もう一回聞いてみましょう。かわいい。かわいいですね。で、鼻に声を入れている雰囲気、わかりましたかね？こう、ラララララララ。これ今鼻に入れてる声です。で、鼻に入れないと、ラララララララ。鼻に入れないと一気に声がモコモコしちゃいますよね。これだと言葉にした時に歌詞何言ってるか伝わらないので、低い音こそ鼻に声を入れるっていうのが重要になります。次いきますよ。終わりもうのここのね、裏声に一回こうくるっとひっくり返したようなニュアンスがすごく可愛らしい雰囲気ですよね。で、すごくね、裏声が綺麗で聞きやすいですよね。この追っかけの部分がしずくさんがね、歌ってるポイントだったんですけど、もう一回聞いてみましょう。全体的にでもミックスボイスかな。ミックスボイスで終わり
もうのここのリのところだけ裏声にしてるみたいなね、そんな切り替えかなというふうに思います。次いきますよ。ちょっとね、編集が細かくなりすぎて分かりにくかったかもしれないんですけど、そうずっとのところがしずくさんかな。すごく高い音域ですよね。で、ここでも裏声メインのミックスボイスを使ってます。このね、高いところ、裏声じゃなくてミックスボイスにすることによって声に芯が生まれます。なので、声に存在感がありますよね。これ、裏声でやっちゃうと、やっぱり声って埋もれちゃいやすいので、そういった狙いもあんのかな。もう一回聞いてみましょう。で、若干息の音が混ざっているウィスパーボイス。これかな。すごく素敵な空気感が出ている歌声かなというふうに思います。次いきますよ。なるほどね。割と低いまではいかないんですけど、日常会話で普通に喋るぐらいの音域、中音域ぐらいかな今のところ。ここで裏声メインのミックスボイスを今使っていたんですよね。で、普通だったら地声でね、歌うような音域だと思うんですけど、ただね、しずくさんが今そこのポイントで、ミックスボイスを使うことによって歌声にですね、すごい透明感が生まれていたかなというふうに思います。なんかこう、すごく可愛らしくて、すごく神秘的な雰囲気がね、出ていたと思うんですけど、もう一回聞いてみましょう。ほら。すごくね、神秘的な雰囲気が出てますよね。そういう狙いかな。曲調もすごくね、可愛い曲調ですもんね。この A to G っていう、A to Z ですかちょっとね、英語あんまり強くないんで、正しい発音できてなかったらね、申し訳ないんですけど、いや、素晴らしいですね。ここで裏声メインのミックスボイスを使うっていう発想が素晴らしいですよね。次いきますよ。想像なんですけど、この曲は最初の A メロの低いところ以外は全部裏声のミックスで歌ってんのかな。それでもしかするとしずくさんの歌声の、キャラクターっていうんですかね。それをこう、できるだけこう統一しようとしているような考えがあるのかな。今の高いところも全部裏声中心のミックスボイスだったので、おそらくですけど、そういう狙いがあったんじゃないかなというふうに思います。もう一回聞いてみましょう。すごく聞きやすいですよね。こう全体的にね、リラックスしてる雰囲気が声に乗っているというか、で、しっかりと鼻からですね、頭部共鳴、要はこの頭にかけて声を通しているので、すごく声質が美しいですよね。次いきますよ。綺麗ですね。声がね、やっぱりね。そして安定感がね、素晴らしいですよね。声がブレない。こう、ラーっていう風に音を伸ばしてるポイントがね、今、歌ったフレーズのね、後半に何箇所かあったんですけど、そこがね、こう、うーって揺れたりしない。うーっていう風に、まっすぐ音を伸ばしている。これがね、聞いてる側がストレスなく聞ける一つの理由だったりするので、めちゃくちゃいいですね。もう一回聞いてみましょう。素晴らしいですね。次いきますよ。今の、ゆーのところ、めちゃくちゃ高いじゃないですか。でも、声質全く変わってないですよね。ここが先ほど言った、ちょっとね、先ほどっていうか、結構前に言った話なんで、覚えてない方もいらっしゃるかもしれないんですけど、音域が高くなっても低くなっても、声を出す方向を変えない。これがね、しっかりと使われているポイントなんですよね。いやー、素晴らしい。もう一回聞いてみましょう。ダラダダーのところで全部同じ声質に聞こえたじゃないですか。これね、全部ね、同じ方向に向かって声を出してるんですよね。だから声質の変化がないっていうね、ここに繋がっているんですけど、いやー、すごいですね。次いきますよ。いいですね。で、一番最初のシトラスの時と同じように、しっかりと言葉のね、間にちっちゃい「つ」が入ってるので、リズム感もね、しっかり出ていたし、いやー、素晴らしい。もう一回聞いてみましょう。後半ですよね。はじめもーと、終わりもーのこの、でっ
でのところでちっちゃいツ入ってたじゃないですか。ここがあるとないとじゃ大違いで、今のところに休符が入ってるからこそ、このね、曲の速いテンポに対して雰囲気があった歌の質感がですね、出ているんですよね。素晴らしいですね。じゃあ次、こちらいきますよ。ミーアイのクリック。しずくさんのポイントだけ抜粋したので、そこをね、流しながら解説していきたいと思います。ここはね、もうね、オーディションの時とは全く違った声質かなというふうに思います。ここ、裏声が9割の地声1割ぐらいかな。もうほとんどね、裏声と言ってもいいんですけど、で、声の全部を鼻に入れているんですよね。で、それをすることによって、こういうね、可愛らしい声質を作っているんだと思います。もう一回聞いてみましょう。めちゃくちゃ可愛い。そしてね、しずくさんのこの透明感がね、すごいですね。ほんとね、妖精のような雰囲気が出ているかなというふうに思います。じゃあ次いきますよ。ここは地声感がとても強い感じの声ですよね。もう完璧にポピュラーミュージックに合った声質に変わっていると思います。で、声の割合としてはですね、胸腔の響きと口腔の響きがメインになってるかな。そこで声質を整えるために少しだけ鼻に声を入れてる。そんな感じのバランスなんじゃないかなというふうに思います。もう一回聞いてみましょう。口中心なのかな。こういう感じで前方向に向かって声を出しているような雰囲気を感じました。次いきますよ。今はね、一瞬手をつないでいるよのところがしずくさんのポイントですね。ここは先ほどとは逆に鼻中心ですかね。すごくこう可愛らしいような雰囲気が出ていたと思います。で、言葉一つ一つの子音をですね、強めに言うことによって、今みたいにね、早口なポイントでも言葉が聞き取れるような、そんな感じの雰囲気が出ていたんじゃないかなと思います。もう一回聞いてみましょう。手をつないで、みたいな、こう、みたいなね、子音がこう、割と強めに出ていたポイントかなと思います。次いきますよ。ここはちょっと喉を広げたような声質ですね。喉の状態としてはですね、先ほどのヒーローの時の少しだけ喉の空間を広めにとって声を出すっていう感じなんですけど、その声を鼻にしっかりと入れてあげることによって、今のサビの部分のね、声質につながっているんじゃないかと思います。もう一回聞いてみましょう。で、それで今聞いて気づいたんですけど、鼻に入れてるんですけど、声を出す方向は後ろ気味かな？ものすごくね、声質が柔らかい感じも出ていたので、多分そういった声の出し方してんじゃないかなというふうに思います。それでは以上、飯田しずくさんの歌声解説は終了にしたいと思います。さあ、ミーアイ飯田しずくさんの歌声解説、日プのね、初期からミーアイとして4月にデビューして、公開したクリックのしずくさんパートまでをですね、一連の流れに沿って歌声解説をしていったんですけれども、オーディション初期からデビューまでの歌声の変化がですね、ものすごいですね。やっぱりオーディション中ね、クラシックっていうところにコンプレックスを持っていて、で、ヒーローの前ですか、そこでね、脱クラシック宣言をして髪をですね、金髪に染めて、そこからの歌声の変化、すごいですよね。それがね、やっぱりデビューにかけるしずくさんの熱量だったりもしますし、かといってクラシックの声の出し方も発声法ものすごいハイクオリティなんですよ。ここだけはね、皆さん知っておいてほしくて、ただそのハイクオリティの発声法をポピュラーミュージックに変換するっていうね、ここってものすごい苦労するポイントで、先ほども言いました、歌声っていうのは自分が今まで積み重ねていったものを癖にして表現するっていうものだっていうふうに言ったんですけれども、癖をね、壊して新しいものをまた癖にするっていう作業なんですよ。で、これどのぐらい大変かっていうと、皆さん今利き手で箸を持って利き手じゃない方で茶碗を持ってご飯を食べる。これはもう癖じゃないですか。これを逆の手でやったっていう風に想像してみてください。どれほど大変で、どれほど時間がかかるかっていうことですよね。
これを短期間で克服した雫さんの努力量、本当に素晴らしいと思います。そんな努力家の雫さんだからこそ今はね、素晴らしい歌声、素晴らしいパフォーマンスにつながっているんじゃないかなというふうに思います。これからもミーアイを全力で応援していきたいと思います。それでは今回の動画はこの辺で終わりにしたいと思います。動画の内容を気に入ってくださった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーの鶴さんでした。